俺の名は本順。実家は農家で、俺はその後継ぎなんだが。よいしょっと。今は都市部の物流センターで働いている。俺のような農村の生まれは農家の収入だけじゃ食っていけない。まだ半分か。だから普段はこうして出稼ぎに出て、手伝う必要がある時期にだけ実家に帰っている。元気だったかい？まあそれなりにね。畑のことも忘れるなよ。わかってるって。出稼ぎ先では小さなアパートを借りてて、やっぱうちが一番落ち着くわ。そこで気ままな一人暮らし、そして月に一度の給料日が、いいアウサンス大量大量なんてな、人生最大の楽しみだ。俺にはこれぐらいの幸せが身の丈に合ってるのさ。そんなこんなで懐の温まった仕事の帰り道、よし今日は奮発して鍋にするか。俺はふと思い立ち食材を買い込むことにした。野菜はそこそこにして、豚肉と羊肉どっちにするか両方買っちまうか。好物の肉をがっつりと買い込んだ。おっと、酒も忘れないようにしないと。ただいま。いやー、買った買った。今日は一人鍋パーティーだな。俺は興奮冷めやらぬままとりあえず缶チューハイを一本開けつつ鍋の準備を始めた。準備といっても大したことはしない。中国式のフォグオはマーラースープに具材を入れて煮込むだけのお手軽料理だ。あー、刺激的ないい匂いだ。で、いつもはここで蓋をしてしっかりと煮込むんだが、腹を空かしてたのと酒が入ったこともあって、ちょっと早いけどもういいよな。蓋もせず数分煮込んだだけで我慢できなくなった。火が通ってるかなんて確認することもなく、かうめえ、このために生きてる肉をペロリと平らげてしまった。そして満腹の幸福感に包まれながらそのまま睡眠。また給料日が来たらこの幸せを味わいてえな。だがそれからしばらくして、俺の体にとんでもない異変が起き始めた。なんだ、急にめまいが。突然の頭痛やめまいが頻繁に起きるようになった。そしてついに全身が痙攣して口から泡を吹いたんだ。おい、大丈夫か。たまたま遊びに来てくれた友人が救急車を呼んでくれた。病院に行くと体調が戻った。精密検査を勧められたんだが、いや、そこまでしなくても大丈夫ですよ。俺は笑って受け流してしまった。この選択を後に俺は大きく後悔することになる。その数週間後、突然激しい頭痛が襲ってきた。まるで頭を内部から焼かれるような。救急車で運び込まれた俺は今度こそ精密検査を受けた。すぐに MRI 検査を行いましょう。はい、早く助けてくれ。体内で最悪の事態が起こっているとも知らずに。そして検査の結果、俺の病名は脳中傷と判明。それどんな病気なんですか。脳にサラダ虫の幼虫が寄生するというものです。えぇ、何か心当たりは。生の肉を食べたとか。1ヶ月くらい前に豚と羊入りのフォグオを食べたような。おそらくそれだ。火が通ってなかったのでしょう。あの日俺は知らず知らずのうちにサラダ虫の卵がついた肉を口にしていたんだ。俺は脳だけでなく頭部から胸部にかけておびただしい量のサラダ虫の幼虫に寄生されていることが分かった。これは見たこともない。その数なんと700匹以上。その後俺はすぐに投薬治療を受けたんだが、脈拍安定しません。くっ、もう少し早く処置できれば。別の合併症を併発し重症化してしまった。中国では生の肉や魚を食べて寄生虫感染症になる人は多いのだが、安心してください、今なら薬で何とかできますよ。よかった。ほとんどの場合投薬によって命は助かる。だが俺は発見が遅れたことと数があまりに多すぎた。俺もすぐに精密検査を受けていれば。あの日の選択を激しく後悔したまま命を落とした。本日の動画は以上です。ヒューマンバグ大学では人間がバグってしまう瞬間をテーマに、これからも動画を作っていきます。過去の動画もぜひ。